転校生くん。いやーねー、まさか君と組むことになるなんて思わなかったけど、タイコンデロガが2匹出たっていうから仕方ないよね。いやー、本当は私一人でもよかったんだけどさ。ほら、私君に魔力譲渡してもらったことないじゃん、この機会にって。そういうわけだから君は特にすることないと思うけど、いや、そういえば君、指揮の訓練も受けてるんだったよね。やってみる？私に指示出して動かしてみる？あんまり恐縮しないでほしいな。それなら交換条件でどう？満足いく指揮をしてくれたら、アサリに内緒で一緒に遊びに行ってあげる。年上のお姉さんだぞ。転校生くん、学園の女性とは手のひらコロコロだけど。いやー、どうしようね。アサリが怒るようなことになって、あんまり推しが強いとハラスメントになっちゃうかな。とにかく普段君が行けないところにも連れてってあげるから。そう、楽しいところ、きっとこれから君の人生の役に立つからさ。頑張って私を動かしてみて。それじゃ、まずは握手から。これも社会に出たら役に立つよ。初めてパーティー組むときは自己紹介から。君のパートナーの我が妻梅、今日はよろしくね。し、隠れて。話が違う、2匹なんかじゃない。何、9体もいる。何これ、異常事態じゃん。こんだけタイコンデロガが出て騒ぎになってないなんて。ごめんね、さっきの話なし、ふざけてらんないや。転校生くんはここに隠れてて、私が全部持ってくる。時々魔力の補充してくれたらちょっぴり助かるかな。君なら分かってると思うけど、動かないでよ。絶対いいね。気づかれたら死ぬから。あとは、うん、よし、終わりね。転校生くん、もう大丈夫だよ。降りてきて。ほら、全部霧に帰っていってるから。いや、とんでもないクエストに巻き込んじゃってごめんね。あとで私から超抗議しとくから。でも君やるじゃん。戦ってても分かったよ、補充される魔力の量がちょうどいいってこと。さすがベテラン、頼りになるね。じゃあ帰ろう。いいところはまた次の機会ね。